はい、どうも、こんにちは。2005です。今回はね、重大な発表のことを取り消しにして、取り消しにします。そのための話をしたいと思います。なぜ取り消すか。YouTube を僕は見すぎると、ネットの容量があるかわかんないんですけど、重くなるんですよ。それでネットが3ギガぐらい使って、ネットが重くなって、プレイストアとかゲームを買うのに、時間がかかりすぎるようになって、止まったから、YouTube を消すため、YouTube 消せば、ネットも大丈夫だと思ったんですよ。治ると思ったんです。で、消す前に一応、重大な発表で一言言った方がいいと思って言ったしました。で、YouTube をもう一回開いて、ね、自分のチャンネルがあるかどうか見て、もう一回インストールして自分のチャンネルを見たら、自分のチャンネルがまだありました。でも、僕があるからって皆さんもやんないでください。まあ、奇跡だと思います。じゃあ、ありがとうございました。また YouTube は続きます。Bye-bye. Yeah!